これからシンポジウムに入ります前にですね、一つ、ラビア・カーディル世界会議議長から皆さんにサプライズがございます。これは日本人への大きなプレゼントをいただけるそうであります。何かと申しますと、今回の大会特別顧問であります石原慎太郎先生が都知事として尖閣列島これを買い取るというリーダーシップを発揮されました。たちまち数億円のお金がこの都に寄付金が寄せられまして、今その歩みが着々と進んでおりますが、これを聞きました、ラビア・カーディル議長がですね、ぜひ日本の皆様に寄付金をその尖閣、買取基金に寄付をしたいということをおっしゃってくださっております。石原先生はいらしておりませんので、その石原先生と盟友でもありですね、また立ち上がり日本の、最高顧問が石原慎太郎先生都知事でありますから、石原知事の代わりにですね、ここで平沼武夫先生にこの10万円の寄付金をしっかりと受け取っていただきたいと思います。皆さん大きな拍手をお願いします。日本で私は聞いておりますところ、皆様が尖閣諸島を、買い取る、ために募金活動を行っていらっしゃいますことを私は耳にしていたしまして、もし私にもっとお金があればその資金のすべてを私が提供したいと思っています。私は少なくても私の、個人の思い、そしてこれが歴史の証として残るような願いを込めて、ここで、このわずかな金額を皆様に、そしてその尖閣諸島のために贈呈いたしたいと存じております。中国政府は誰のどこの領土であっても自分たちがそこを欲しがった時にはここは歴史的に我が国の領土だと主張してきています。ウイグルに対してもティベットに対してもそしてモンゴルに対してももともと我々は全く別の国なのに彼らはここはもう古代からずっと私たちの領土だと主張しています。もしこういうふうにお金で奪われた土地を買い取ることができるのであれば日本そして全世界がお金を集めて我が領土を買い取ってほしいです。私は我が創造主アッラーからお願いしたい、お祈りしたいですけれども、日本は必ず尖閣を守ることができます。平山先生、一言どうぞお願いいたします。宝津のご協賛をいただいて本当にありがとうございました。
違いなく立ち上がる日本で搾取するようなことはいたしません。ちゃんとこれはお届けさせていただきます。昨日は石原慎太郎さんと一緒に一日秋田県に行っておりました。石原さんがびっくりしておりましたけれども、たった20日間で7億円のお金がすでに集まっているそうであります。その中にこれも貴重な財源として加えさせていただくことをお約束をさせていただきまして、御礼の挨拶に返させていただきます。